あそこも住めるところガーッと行くところで、いや僕ジャパンでーす。はい、ということでね、今回もタイからお届けします。で、今回のクリップはね、どんなクリップになるんでしょうか。ご覧ください、どうぞ。残念。はい、到着しました。今ちょうど到着をしてバイクを止めたんですが、ちょっとね、来てね、速攻でねまずはね、報告が、あ、残念ですと。残念ですと。川島さん、どうしたんでしょうか、これは。いや、まだ雨の量が少ないと、ね、いうことですね。やっぱその雨の時期で、これ僕ね、来てやっぱ思ったんですけど、これあれですね、貯水ダムかなんかなんですかね。そうですね。これ貯水のダムかなんかのところの、ここの先のところの、ここですね。ここに水が溜まって、ある程度のその一定の量が溜まったところの部分が流れる仕組みの先に、これですよ。ここにね、ちょろちょろ流れてるぐらいなんで。いや、滑るのはあそこなんで、うん、ちょうど流れてるところ。あそこね、はい。はいはい、あそこも滑るところ、ガーッと行くところで、いや、僕、あそこも滑るところ、ガーッと行くところで、いや、僕も川島さんのね、まあ、動画を見たらもう、これ行きたいなと思ったんですが、まあ、今回は滑れなかったけど、やっぱこういう場所があるんでね、ここをちょっとね、撮っていきましょう。ここですね。貯水池ね。ナムヨのナムヨ、水はあるんですよ。水はあるんですけど、どうしてもね、あのウォータースライダーが滑るまでの水じゃないと、ね、誰かいますね。あ、釣りの人がいるんだ。釣りの人が釣りしてると言いました。びっくり。なんかサディハサディハ、うん、フィッシュンラハ、ジャプダルヤンカ、あれアプマラハ、今来たばっかりだそうです。せっかくなんで水はありませんが降りてみたいと思いますね。よいしょ。そうか、そうそう、ここですね。あそこからね、水がダーッと多分出てくるんでしょうね。で、これで、はい、さすがに滑れないですね、これで。あそこも滑るところ、ガーッと行くところで、いや、僕見たここですよ。ここに水がね、今ほんとちょろちょろですけど、ぐらざーっと下までね。ただね、今日は滑れませんが、まだこの貯水の、なんていう、池というんですかね、ここの先のね、まだなんか行けるみたいなんで、川島さんもまだね、奥の方には行ったことないということなんで、せっかくなんでね、探検を、川島さんと一緒に探検ごっこをしたいと思います。ちょっと1回で楽しませてもらえないな。もう1回来なきゃいけないな、これは。でもこれはだいぶあれですよね、シークレットスポットなんか本当地元の人じゃなきゃ、まあ、絶対知らないですよね。ちなみに川島さんはここの場所はどうやって見つけたんですか。 Google マップでなんか適当にこう、ほらこの近所の、はい、近所のなんていうかな、景勝地みたいな、こっち行ってた。はいはいはい、だいたい写真出てくるじゃん。出てきますね。そう、なんか子供たちが遊んでるようなクリップみたいなのがあって、俺ちょっと行ってみないとダメでしょ。じゃあもう完全に自分で探してきたんですね。そうでもなんか先になんか家みたいな。なるほどね、鶏がいる、鶏がすごいな、この
山あいてこのところにね、鶏が放し飼いになってる。まあでも多分人んちですかね。うん、ここまでにしておきましょうか。はい、残念ですがね、これから戻りたいと思います。じゃあ戻ります。はい、川島さんのね、自宅の近くの方にね向かってる途中で、お昼を食べていきます。カフェに着きました。はい、小池屋さんですね。小池屋さん、なんか他にもね食事あるみたいで、カフェとお食事ができるレストランということでね、ここで食べていきたいと思います。今ね小池屋をみんな頼みました。なんかちょっと洒落てて、犬が。はい、小池が到着したんでね、食べたいと思います。はい、今日の動画いかがでしたでしょうか。やっぱり耐えはいいですよね。またね、次の動画をお楽しみください。それでは循環クリップ、カナナカサバディカー、バイバーイ。